はい、皆さんおはこんばんちは。 TM と申すものです。今日もポケモンカードのオリパを開封していきます。ってことで、今日開封していくのはファミコンくんになるんですけども、なんとね、今回の動画でファミコンくんに費やしてきたお金が100万円を突破しました。いや、これはね、すごいですよ。なのでね、絶対ね、当てるでしょ。ファミコンくんも把握しとるでしょ、さすがに。100万も使ってくれたお金ってないね。お客の購入事情を把握しとけよと。いいんかこれ、公堂々と言って。待って、ちょっと待って、俺なんで先に開けてんのオリバの紹介マジ忘れとった。今回開封していくのは、ファミコンくんの3000円くじ、ちょっと見にくいですけど、3000円くじ全150口のうち30口、またね、サザンが9の、税込みで97,200円、ほぼ10万円分。とりあえず、ファミコンくんはね、10万円分買おうっていうのが僕の、モットーというか、心情というかね、はい。10万円買ってきゃええやって感じなんで、面白いんでね、ファミコンくん。しかも今回演出ありなんで、かなり楽しみにしておりました。大当たりが、水エネルギーの、20th アニバーサリーバージョンとか、ゼクロムの SR。ゼクロム SR 今めっちゃ高なっとるよな。カードラッシュで47,800円とかで見たんで、僕が見た時も4万ぐらいやったんですけど、だいぶ高なってました。頑張りーで。ニコタマ、セロラハイボ、で、ソルガネオとルナールのプロモ、ボシリーレとか、その他高額な UR とか HR がいますね。ボックスの引換券もあるようです。30口、150の30ってこと5分の1なんで、大体この9枚のうち2枚は出るかなと。運が悪ければ1枚ですけども、2枚出るかなーって思っております。そして、演出がありまして、待ってよ。はい、ピカチュウ、モクロウ、ポケモンが書いてあるって書いてますね。ピカチュウ、モクロウ、UR 確定。アママイコ、アローラロコンが SR トレーナーズ確定。ニャビ、ヤシマリがその他学習。トゲテマル、バックガメスは残念と。爆死になるんかな。そしてマリにトレーナーでいるパターンなども、あのポケモンが出ると爆発。あのポケモンって何やろな。アローラって書いてあるんで、そう、タイトルがね、夏だ、海だ、アローラだ、ポケカだってことで、ポケカだは書いてないんですけど、夏だ、海だ、アローラだってことで、もうアウチ。僕もね、海は近いんですけども、いかんくなってね、社会人になると海はほんまにいかんくなりましたね。なんでちょっと田舎っぽくなってんねん。はい。ってことで、多分これは当たりやでしょう。トレーナーズ。ってかなんかすごい、線が全然ちゃうんで、星とか入っとんでね。この辺は外れか。トゲテマルとかが一番外れって書いてあったかな。いいかも。適当にこの辺はもう、外れは適当にランダムに見ていきましょうか。当たりだけは置いといてって感じで。はい。うわ、この一箱ひどいな。これ一括りが5パック入りなんでだいたい15,000円分なんですよ。うわ、これはすごい当たりだ。リーリエとアローラロコン、こんなん絶対当たりやん。リーリエアローラロコンは絶対当たり。全部一緒にしましょうか。僕の腕の今汚い汗が見えてしまった。いや、結構ね、僕仕事が現場での力作業とかもあるもんで、結構ぶつけるんですよね、いろんなとこに。で、僕肌が色白なもんでね、あざもすぐよく目立って、うわ、これもひどいな。3枚か。あと1枚なんか、出んかな。なんかすごい濃い。うわ !3 枚か。待って、これでも絶対冗談ほんまの3枚じゃないやろ。これは多分激アツ。こういう順番にしようかな。アマージョの進化前これ。バックガメスか。カキ。適当にもう見ていきましょうかね。一口3000円ってことで結構高額ですが、いきなり引換券。さあ、ニャビーは福袋1個初めて当たった。やった。そう、これ福袋ね、僕当たったことなかったんで、これはね、当てたかったんで、ありがとうございます。やったぜ、福袋ゲット。これは当たりでしょう。変にボックスで当てるよりは福袋の方がありがたいですね。さあ、ヨアシ3000円でヨアシ SR。これはきつすぎる。4000円がヨアシ SR は超きちい。さあ、今んとここうか。ほい。カビゴンと、時間じゃない SSR。これもなかなかきついですね。ちょっと待ってよ。邪魔やな。こうするか。ほい。では、次、アシマリちゃんは、レッドの挑戦。サナニーフの SA。サナニーフの SA はもう当たりでしょう。3000やったら今となっちゃトントンぐらいになるんかな。昔やったら4000ぐらい、4000ちょいしてたんですけども、プテラの SR 外れ。最低でも外れ、SR が確定なんかな多分。ペルシアンの SR。
この4枚で12000円です。なかなかやれば3000円オリパーで外れ SR1 枚でなかなかひどいよ。ひどいというか、まあ、きつい。まあまあ、それは分かった上でね、買っとんで、まあ、当たりが3枚で飛んでね、僕はもう、現時点でちなみに満足しております。十分ね。はい。あとはもうこの開封の楽しみが、ピカチュウ、ちょっとなんか当たり癖が、一応向いちゃいましょうか。もう、ミュウ。おー、リセスタ UR。やっぱ、ピカチュウは当たりやった。これは普通に3000以上しますね。ピカチュウはなんかね、当たり臭かったんで、どうかな。おーっと、ブルーの段差ってことは、これもなんか当たりっぽいね。いいね。いいよ。中あたりが結構出てるよ。さあ、ネクロズマ。ほい。レッドの嬢さん。これはあんまりか。なるほどね。なんか、アマージョの進化前、アマージョかなあれ。が、SR トレーのはずか。後出しハンマーね。後出しハンマーと、バンギンもまあ、ちょっと覗いとくか。はい、足まりちゃん、マッシュブーンと、ミュウツーの SSR。ミュウツーといえばね、今、争奪戦が行われてるんですが、まあ僕実はね、争奪戦当選しまして、明日、明後日が、今日8月8日なんですけど、8月10日分当選したんですけども、普通になってないね。普通にね、仕事が入ってきもうして、ククイ博士の SR、珍しい。これ当たりでしょう。ありがとうございます。今、どうなんかね、福井博士って、ウルトラさんやったっけ？見え。1S コレクションさんか。じゃあ再販されてない方ですね。いいね。そう、10日、当選したんですけども、まあ参加できずにね、結局キャンセルしてしまったんですよね。残念。参加してかったんですけどね。はい、プチートの SR と。今で2白ハと2半分ちょいぐらいか。あと10ぐらい残っとるかな、こっちに。当たり3個。抜いてー木狼当たりでした。レスキュー単価 UR。これ結構ペース良くない？このだって中あたりだけでさ、2万ぐらいもあんぜよ。で、ハズレ SR も結構出とんで、3万ぐらいはあるんじゃん。霞のお願いもまあ3000オリバなんで、ハズレには入っちゃうかなという感じですな。さあ、ニャビーは何が出る？メーターグロスの SSR。SR、SSR、UR、HR がちょっと少なめかな。HR ってなかなか珍しいですもんね。体質が低いイメージ。はい。ヒードランの SR。こいつ見るとね、ライジングのオリパー開封した時の動画を思い出しますね。ツイッターに上げとったやつなんですけど、まあもう消えたんですけどね。あれ結構反響まあまあな反響でしたね。ライジングさんのアカウントにもリツイートされてましたし、いろんな方が、なんかフォロー外からもなんかコメントされてたりしたな。ちょっとマイナスな、なんか外ればっかやないかみたいな感じで終わったんで、まあ完全にあれネタ動画やったんですけど、まあ僕のフォロワーじゃない人は、なんかネタって伝わらんかったみたいで、なんかいやオリパってもんはそんなもんやからみたいな、確実にアド取れるわけじゃないんやから、この人は何を言っとんやみたいなね、マジレスされてちょっと、うっすみたいなったんですけど、すいませんみたいな。溶接工 SR、まあこれ3000やったらまあちょい損ぐらいですね。さあ、外れのラスト。ほい。鉄角ね、SR、外れ代表カードが来ましたね。さあ、では、こちらの激アツ演出。まあ、何にせよ、多分これはね、めちゃくちゃ熱いと思う。ほんまに。これから帽子リーディはないよな。やめてほしい。まあ、牡蠣から行きましょうか。今回、引っかい券がフック袋だけっていうのは偉いな。さすがにスリーブ入れるか。オノノクス、ドラゴンタイプ。まあ、関係ないでしょう。では、1枚目いきます。多分1万円以上のカードだと思うんですけども。いきます。せーの。ほい。ルナーラのプロモか。なるほどね。確かにちょっとザラついてなかった感はある。まあ、ルナーラのプロモ。販売で言ったら何倍 ?2 万ぐらいかな。まあ、珍しいカードではありますね。プロモ集めてる方からしたら、まあ、欲しいカードと言えるでしょう。では、今度、アマージュと、マオちゃん。マオちゃんなってるよね。これは今回ザラザラしてますね。ザラザラしとるのやったら何が欲しいやろな。待って、これがほんまにこのレベルやったら、帽子リーレーかもしれん。で、あれからガンバリーレーか。そのパターンあるかな。待っていきましょう。じゃあ2枚目いきます。せーの。ほい。グズミングもこのレベルから来るんか。ちょっと待てよ。これじゃあ、待って、今計算しましょうか。まあこんだけ2万として3万4万まあ5万6万から7万の間ぐらいやから、これがだいたい3万から4万級のカードなので、まあできればこの上段の3枚のうちが1枚出てくれればいいかな。まあ焦らな2個玉でもまあギリ大丈夫かなと。敗北以下、敗北防止リーレー、もしくはもうこの中からやったらもう超大爆死と言えるでしょう。いやでもね、シロンと防止リーレーでこんな高いに決まっとるでしょ。待ってよ、ザラザラチェックはザラザラしてます。
頑張リーリエがゼクロフェスター来てほしい。マジで来てほしい。じゃあ行きます。ラスト。リーリエとシロンちゃんのタッグから来たカードとは、いきます。せーの。おいしょ。頑張リーリエ。久々に行きましたね。2枚目ですわ。オリベで引いたん。いや、でも3000オリパから出たらでかいね。いや、これ全然今、販売4万いっとるでしょ。いかんかな。最近ちょっと頑張リーリエの相場、あんまりわかんないんですけど、頑張リーリエっていうカードをあんまり見ないからかわかんないですけど、いやー、よかった。ジョーダン3枚のうちから1枚出ましたね。まあさすがにトップから3枚のうち、トップから1枚出たら、まあ次は下段から1枚って感じか。まあ確率通りの感じですね。まあリーリエセットがちょっと演出的にはその方が欲しかったですが、次の段からは、でもさ、この8枚から1枚も出てないわ。そういう意味ではちょっと弱いか。でもここから2枚出とんが、グズマレスキュータンが出とるからね。いやでもこっから1番欲しかったな。全然ちゃうよ。だってこだわり8巻ネストも1万超えるやん。炎、雷エネルギーも販売で言ったらもう1万近いよ。雨も高いし、BD も高いし。ドラーク HR はちょっとずつ落ちてきてるイメージですが、まあリセスタ、ブルー、サナニーフ。まあでも当たった方か。まあこのね、ボックス賞味いらんって思っとったんで、それを出んかったのはありがたい。あとは福袋。こちらの福袋をちょっと楽しみにしたいって感じですね。さあ、ってことで今回はファミコンくんの1口3000円の演出付きのオリパを30口、約10万円分購入した結果、演出的にはね、こちらの熱い演出が3枚出まして、バックカメスコンビからはルナールのプロモ、マオちゃん、これアマージュの新カメの名前わからんないけど、それかこれアマージュかわからんけど、のタグからはグズマが、そしてシロンとボーシリーリエからは、ガンバリーリエが出ましたね。いや、ボーシリーリエじゃリーリエです。普通に。カードの名前がすごいこびりついてる。いや、ガンバリーリエはね、ほんまに、なかなかお目にかかれないカードなんで、いいでしょう。素晴らしい。やっぱすごいわ。ファミコンくんはね、普通に備品を扱ってくれるんで、すごくありがたいです。ってことで、今回はこのくらいで終わりますって言いたいけど、危ない。オリパの告知を忘れました。これをね、明日8月9日の金曜日の20時に多分上がっとるんですけども、土曜日かもしれん、もしかしたら。日曜日の夜10時に、まだこれ、僕忘れたら申し訳ないんですけど、今回こちら引いたカードをオリパにしてね、販売しようと思いますので、僕のアカウントじゃなくて、今、西川ちゃんのお店になったのかな、多分名前が。ウエストリバー、ショップで出ると思います。ツイッターでね。はい。DM 販売にするかもしれないですし、西川ちゃんのお店、西川くんのお店のベースかもしれないです。ベースやとやっぱちょっと手数料取られるんでね、ちょっと高くせなあかんっていうのがあるんですが、日曜日の夜10時にね、販売する予定ですので、よかったらそちらも要チェックでお願いします。今の何？はい。ということで今回はこのくらいでおります。ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録、高評価とよろしくお願いします。バイバイ。